知ってる？ハイビスカス。ハイビスカス。どこ行くの？パパ、どこ行くの？美味しそうだよ。後で食べようね。後で食べる。ちょうだい、ちょうだい、おいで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 、ちょうだい、ちょうだい。あ、かわいい。アイスクリームは？来るよ。ちゃんと座ってないと来ないって。ちゃんと。あ、ごめん。ちょっと待って。あ、見て、見た。いただきます。怒ってる？かわいい。めっちゃ可愛いよね。それさ、上にもいっぱいあるんじゃない？これかわいい、これ。それが可愛い？見て。可愛い。